本当だ、いい匂いする。さっきからガリックになってるね。ガーリックポテトですね。入れる。超すごい。まず最初のお客さんだ。まあ光栄だね。リコが水着を着てそう出してくれるんだ。でもそしたらリコはあれじゃん、アルバイト代出さないといけない。高いよ。しかも